少しだけ目を閉じてみてください。あなたの願いが叶った瞬間です。誰かと笑ってるかもしれません。静かな安心を感じているかもしれません。そのイメージを今消してみてください。すると多くの人の頭の中にこんな声が現れます。どうやって？本当にできるの？少し面白いことに気づくかもしれません。今あなたの頭の中の声は未来の心配をする声が現れました。でもまだ何も起きていません。それでも脳はすぐにうまくいくのか、無理かもしれない。そんな未来を先に予測してしまうのです。実は今、あなたの脳では未来を先回りして判断するある仕組みが動きました。脳はまだ起きていない未来を過去の記憶をもとに予測してしまうのです。もし脳が未来を先に決めてしまうなら、願いは本当に叶うんでしょうか？この動画では、その脳の未来予測の仕組みを少しだけ覗いてみます。そしてもしその予測から少し自由になれたら、人はどんなふうに未来を体験するのでしょうか？今日はあなたの未来が少し変わるかもしれません。今回はネトジュンさんが語る望みの叶え方をヒントに、この脳の未来予測の仕組みを神経科学と意識の体験、この2つの視点から見ていきたいと思います。ここは答えを押し付ける場所ではありません。ネトジュンさんが語る意識の体験を別の言葉で理解するための翻訳室です。今日のテーマは、願いと現実の間にある脳の仕組み。一緒に見ていきましょう。多くの人は願いを叶えようとするとこう考えます。どうやって叶えるのか、計画する、方法を探す、未来を想像する。ですがここに一つの落とし穴があります。脳は未来を自由に想像しているようでいて、実は過去をベースに予測しています。例えば過去にうまくいかなかった経験があると脳はこう予測します。今回も難しいかもしれない。するとチャンスがあっても気づかない。行動しても自信が持てない。そして現実は予測通りになる。つまり多くの人は願いで未来を作ろうとしながら同時に脳の予測で未来を固定しているのです。ここで少しだけ神経科学の話をわかりやすくご説明します。最近の脳研究では脳は予測する装置だと言われています。これは予測処理という考え方です。脳は常に次に何が起こるのかを先に予測しています。例えばコップを持つとき、脳はすでに重さや形、感触を予測しています。もし予測と違うことが起きると脳は強く反応します。つまり脳にとって重要なのは正しいことよりも予測が外れないことなのです。そしてこの仕組みは人生のあらゆる場面で働いています。人間関係、お金、成功、自分の価値。脳はそれぞれに対してこうなるはずだという未来モデルを持っています。そしてそのモデルに合う現実を優先的に認識します。つまり私たちは現実を見ているというより、脳の予測を体験しているとも言えるのです。ここでネドジュンさんが語るもう一つの重要な視点があります。それは、私という意識の仕事は望むことという考え方です。私たちは普段願いを叶えるためには努力しなければならない、方法を考えなければならないと思っています。ですがネドジュンさんは少し違う見方をされています。それは
意識は叶える装置ではなく、指さす装置だという考え方です。私たちの意識にはある特徴があります。それは意識を向けたものが人生の中で増えていくという性質です。例えば、青い車を意識すると街の中で急に青い車が目に入るようになる。不安を意識すると不安になる出来事が次々と目につく。脳科学ではこれを注意システム、ラスと呼びます。脳は意識が向けられた情報を優先して現実の中から拾い上げるのです。このことは前回のネト順理論翻訳室神経編4でもご紹介しました。つまり私たちの意識は人生の方向を指さす矢印のようなものなのかもしれません。ネト順さんはこの矢印のことを意識の焦点と呼びます。そしてこの意識の焦点は私たちが想像するよりもずっと大きなものとつながっています。それは生命という巨大な知性。体を動かし、心臓を動かし、細胞を修復している大きな無意識の働きです。ネドジュンさんはこれを本体さんと呼んでいます。普段私たちは自分が人生を動かしていると思っています。ですが本当は呼吸も心臓も細胞の再生もすべてこの本体さんが自動で行っています。つまり人生を実際に動かしているのは生命の側の知性なのかもしれません。では私たちの役割は何でしょうか。それが望むことです。意識が何かを見て憧れてこうなったらいいなと感じる。すると生命の大きなエネルギーがその方向に流れ始める。ネトジュンさんはそう表現されています。言い換えると私たちの意識は巨大な生命にこっちだよと方向を示す装置なのかもしれません。そしてその方向へ実際に人生を動かすのは本体さん。だからこそネドジュンさんはこう言います。願いは自分で叶えるものではない。指させば人生がそちらに拡大する。ただしここに一つだけ問題があります。それが思考です。思考は過去の記憶から未来を予測します。どうやって叶えるのか、無理かもしれない。前もダメだった。こうした思考が増えるほど意識の矢印はぶれ始めます。すると本体さんが動くためのシンプルな方向が見えにくくなる。だからこそネトジュンさんは考えないことがポイントだとおっしゃいます。望みをほんの一瞬指さす。そしてあとは生命の流れに任せる。ネトジュンさん式望み方は以前の動画でご紹介していますが、いくつかの方法があります。どれも共通しているのは途中を考えないことです。イメージするのは叶った後のワンシーンだけ。どうやって叶うのか、どんな過程になるのか、それは考えません。なぜならそこから先は本体さんの仕事だからです。ここでもう一つ、ネドジュンさんが語る重要な状態があります。それが変容体です。このことは、ネドジュン理論翻訳室基礎編8でも触れましたが、意識の焦点が思考ではなく、身体の感覚、今この瞬間にぴったり戻ったとき、人は不思議な状態に入ると言われています。ネドジュンさんはそれを変容体と呼んでいます。思考が静まり、意識や体の神経と共鳴している状態です。この時、未来は思考で作られているのではなく、次の瞬間ごとに新しく生まれてくると表現されています。ここで一つ小さな体験をしてみましょう。今から何か
大きな夢を思い浮かべる必要はありません。ほんの小さなことで大丈夫です。例えば、今日少し心地よく過ごせた、そんな一日。あるいは少し思考が静かになった、そんな瞬間。それがすでに叶った後の自分を想像します。夜寝る前に、ああ、今日はいい一日だった。そう感じているご自分の姿です。そのシーンをほんの一瞬だけ感じます。長く想像する必要はありません。ただ、そのワンシーン、そのシーンを写真のような一枚の静止画にして、そのイメージを胸の奥にそっと置くように感じます。これで終わりです。もう考える必要はありません。どうやって叶うのかも想像しなくて大丈夫です。その代わり、今、呼吸の動き、胸の感覚、体の重さ、そうした体の静かな感覚に意識を向けてみます。ただ、ここにいる、それだけです。願いが叶わない理由、それは願いが弱いからではなく、思考が未来を先に決めてしまうからなのかもしれません。脳は未来を自由に作っているように見えて、実は過去をもとに未来を予測しています。ですが思考が少し静まると、別の働きが現れてきます。それは意識の矢印です。意識がどこを指さすのか、その方向に人生の出来事は少しずつ集まり始めます。そしてその背後には、呼吸を動かし、心臓を動かし、細胞を動かしている生命の大きな知性があります。ネトジョンさんはそれを本体さんと呼んでいます。私たちの役割は、もしかすると人生をコントロールすることではなく、ただ望むことなのかもしれません。意識の矢印をそっと未来に向けること、そして今この瞬間の体の感覚に戻ること。すると生命の流れがその方向へ静かに動き始める。ネトジュンさんはそう語っています。もし今日、胸の奥に小さなイメージを一つ置いたなら、その瞬間、未来はほんの少し動き始めているのかもしれません。このチャンネル、ネトジョン理論翻訳室では、ネトジョンさんが語る意識の体験を
神経科学や脳の仕組みという別の言葉でゆっくり翻訳していきます。もし今日の話がどこかあなたの体験と重なるものがあったなら、このチャンネルの他の動画もきっと同じ地図の上にあります。よければ次の動画も覗いてみてください。